www.videonews.com。 はい、じゃ今日はもう一つだけ、また始まった、有識者会議ウォッチングなんですが、今週はですね2つですね、総合資源エネ庁、総合資源エネルギー調査会、基本問題、委員会だっけなと、あと、原子力大綱の策定、委員会ですね、その2つが今週はあったので、ちょっとそれを見ていただくのがいいかな。ちょっと復習みたいになりますけど、去年の後半にどちらも論点整理っていうのが出てきて、論点整理をめぐってちょっと紛糾があって、である種ちょっと仕切り直しをして話を進めようとなっているというところですね。で、総合資源エネ庁は電力改革的、要するにあれですね、発送電分離あるいは地域独占をどうするかの、議論と、それから対抗の方は警戒区域、要するに避難状況の見直しがあるということについての議論ということです。まずちょっと委員会そのものはですね、全部また委員会の方のサイトでも見れますし、ビデオニュースの方でも見れるように、しますので、もし関心のある方はその委員会の全体を見ていただければと。で、今回はちょっとその中からサビの部分だけ2つの委員会から抜いてありますので、ご覧ください。通常のその産業、多くのその業種においてはですね、独占というのはその競争阻害行為でありますから、通常のその、産業においてはこれ許されていないわけですね。だけどもその叱るべきその理由によって、公益性の高いものについてはその規制があるということで、その自由競争でなくてですね、例えば電力のように地域独占が容認されているということなので、まずこの地域独占が敷かれている現状が妥当なのかということをその問う必要が十分にあると思います。今の電気事業連合会っていうのはカルテルではないのかと。で、それからもちろんそのカルテルっていう側面もあるし、もう一つはもうこの間多々報道されているメディアとか政治とか学者への献金等々ですね、やはりそういったもののによって政策が歪められてきているような実態をどういうふうに今後防止していくのか。その発送電分離というのが非常に華やかに議論をされ、各国が、少なくともその探知を始めた時期というのは、エネルギーの価格も安定し、エネルギーの供給量も非常に、豊かにあった時期で、競争による価格低下というのは非常に重要だった時だろうというふうに思います。ただ今はどちらかというと量が不足し、コストが上がっていくという時期で、いわば戦時であると。そうすると同じ電力システム改革というこの論点を見た時にですね、当面やらなきゃいけないものは一体何なのかということは、戦時と平時と違うんではないかと。今は戦時、平時でなくて戦時だということでおっしゃられたんですが、それはあれですかね、現在が戦時だから規制を強化した方がいい、あるいは価格統制的な方向の政策を取った方がいいということをおっしゃられているのか、ちょっとそこだけ確認をしたいんですが、いかがでしょうか。フィードインタリフという形で再生エネルギーを入れていかなきゃいけないということもですね、どちらかというとこれはむしろ戦時で、そういう意味においては規制の強化も必要であるということだと思います。念のためお話ししておきますと、その例えばオイルショックの時に価格高騰を回避しようとしたところの方が不足が起こっているというのがその一般的な認識なのでですね、むしろ価格が上がることによってその需要が抑制されて需給がその促されるというメカニズムもあると思いますが、それをご認識の上でおっしゃられているわけですよね。石油危機の時には規制がものすごく強化されたということもご認識の上でお話しいただいているんでしょうか。今は緊急事態だと、需給が逼迫しているような時にこんな議論をっていう話は、今の豊田委員に限らずいろんなところでそういう議論を聞くのですが、私はそのような議論を聞いたときには、まず一番最初に考えることは、もし仮に
平時にシステム改革のような重要なことがずっと議論されてきて、これで震災が起こってこの緊急事態に一旦中止して、それでその後ちゃんとやりましょうってこういう議論をしている人たちなのか、震災前にそういう議論を全くしていなかった、あるいは邪魔をしたするばっかりの人がそういうことを言ってるのかいうことはちゃんと考える必要がある。私はこのような需給逼迫の時期だからこそ、こういう根っこからのシステム改革が非常に重要だというふうに思っています。皆さんおはようございます。早朝よりご出席を賜りまして誠にありがとうございます。従来の安全基準との関わりでは、特に妊娠中の女性の内部被曝1ミリ以下と妊娠可能な女性の腹部外部被曝の2ミリ以下などの基準というのが明示されてないんですけれども、どう見ても従来の基準から見て、これ中間目標とはいえですね、非常にこの間安全基準が上へ上がっては自然減衰とともに下がるというような、いい加減な安全基準というのが不安を招いているというふうに思います。で、現に福島県から大量にそういう女性や子どもの流出という人口の流出が起きているわけですから、意味のない基準になってしまっているというふうに思います。それからこの周辺地域に関してですね、2年後に10ミリシーベルト、次の段階5ミリシーベルトと一体何年かかるのかという本当の目標がよくわからないんですね。で、長期で2年だけでももうすでに町は崩壊するわけですね。そうするとその次これだけかかればですね、実際どれだけの人間が残るのかというふうに考えると、現地の井戸川双葉町長が言うように、新しい町を提供しない限り地域のコミュニティは崩壊してしまうというふうに思います。でも放射線防護の基本の一つには、宣言から離れるということがあって、避難はその一つとして実施されていると思いますけど、こういう段階になってくると移転ということも当然方法としてあるわけで、その移転についてここでは全く書いてないんですね。国も対策を取ろうとしていない、法律では1ミリシーベルトっていうのが制限値になっているわけですから、それを超えるような地域についてもしその人が避難をしたいということになれば、それは国の方で、それを認めていくというようなシステムを作っていかないといけないと思います。多くのお金が出て、除染ということで始まって、結局その大手のゼネコンがどっと入ってきて除染作業をしていくと。で、地元、雇用という点では多少はあるかもしれないけど、地元の経済って全然効果がないというか、副次的な効果しかないという、そういうことなんですけど、多分除染というのは非常に長く続くでしょうから、そういう意味ではその地域経済あるいはそういうのに本当に役立つような形で除染の体制というのを取っていっていただきたいと、こんなふうに考えています。はい、委員会が長いんでね、短いと楽しいんですけどね、って言うとね、ちょっと議論がね、要するに発送電分離についてはあるいは自由化については、今はその需給状況が逼迫しているので戦時であるという、平時戦時の戦時であると。だからその時にそんなことをやるべきじゃないと言ったらば、最後松村先生がピシャッと、でも戦時だからね、その体制を変えてはならないとかっていうのは全くナンセンスな議論で、戦時あれ準戦時であればますますセキュリティ安全保障が非常に重要になるのでね、需給の逼迫がした中で独占体制に依存するとか、その独占体制がね、原発に依存するとか何とかに依存するとか、要は依存よりも分散が、あるいは依存よりも自立、集中よりも分散がね、セキュリティ上メリットがあるのはアーキテクチャ上明らかなのであって、
だから本当に頭の悪い人ですあの人は。まあだから帰りました。そういう時に自由化だのなんだのをすると、うん、最初はその、うん、まあなんていうんですか、混乱があったり、まあ、マイナス面が出る可能性があるから、うん、戦時だからそんな余裕はないっていうようなことを、うん、まあ言おうとして、うん、自由化を反対意見を出したんだけど、うん、松村さんの面白いところは、うん、そう言ってる人間がじゃあ平時に変えようとしてきたかどうかっていうのを見ないとダメだよと、うん、それで散々それを潰してきておいて、うん、今は戦時だからやめようっていうのはもう全然話にならないっていうふうに言われちゃうと、うんうん、まああのあれですね。あとはなんかやっぱ話し方がね、なんとかであることを認識なさっての話ですかみたいな言い方とか、うんうん、まあ相変わらずやっぱりなんかなんですよね。ただまあこれが一応非常に重要な、まあ、エネルギー基本計画をほぼここで原案作りを、まあ両論返金になる可能性が高いとは原案作りをするという場所なので。あの日本がエネルギー政策を転換できるかどうかの非常に重要なのがこの総合資源エネ庁にかかっていると、うんうん、いうことですね、うん、まああの巨大電力会社がね、その原子力に依存するという体制はあの普通に考えてね、今後はやはり継続可能ではないですよね、うん、その理由は簡単なことで、例えば原発安全神話に象徴されるようなね、その信頼、よくも悪しくもこれ騙された上で形成された、うん、完全にペテンの信頼でしたけれどもね、うん、その信頼がまさにペテンによって、あるいはペテンであることが次々と明らかになることによって、あるいは災害が起きた時のですね、危機管理のやり方についても実は全く計画もなければ準備もなかったということが明らかになることによって、うん、信頼は完全に地に落ちており、うん、その信頼を回復できる目処が全く立っていないんですね、うん、その巨大システムに依存してその結果起こったことがですね、我々のその原発行政に必要な信頼を失わせてしまったのですよね、うんうん、でこの状況でですね、今後例えばどのようなですね、決定メカニズムを使ってその原発政策の継続を決めたとしても、今までのように回ることはもう二度とないですよね、うん、まあ、信用してもらえないですね。そうですね、あるいは反原発運動、あるいは脱原発運動が従来のように単にカルトとして扱われるということも今後は全くない、うん、その意味で言えば、その原発政策の支持不支持が直ちにですね、地方議会の議員さんや国会議員さんの票に直結する時代がもう来ていますのでね、もう従来のようなあの信頼を前提にした、まあ、インチキな信頼でしたけど原発行政はもうないんだっていうことをね、この頭の悪い人たちが分かっているのかってことですよね、うん、さっきの松村先生の議論っていうのは、うん、ある種それの決め手みたいなところがあってね、うん、結局まあ、なんだかんだ言いながら理屈を見つけてきて推進すべきだって言っても、うん、その言ってる人が今まで何を言ってきたのかっていうことを見たら、うん、それが本当にそれを大事だと思って言ってる人なのか、うん、それとも全く別の動機でどっかから単に持ってきたものなのかっていうことが、まあ、を見られたら、うん、見なきゃいけないって言ったっていうことは、まさにその信頼がね、そうなんですよ、うん、の一番根っこの部分がもうないよって言ったわけでしょ、うん、そうそう、だから経産省の役人もね、僕は頭が悪いなって本当につくづく思うのはね、従来の既得権益者をそうやって入れちゃってるでしょ、うん、でそしたらね、原発行政に対する国民の信頼はますます戻らないわけですよ、うん、どんなに一生したってもう全然意味がなくなっちゃうわけだよ、ね、で自分たちに、つまり経産省のね、うん、そのある種の官僚たちにとって都合のいいことをそれは言わせられるだろう、うん、そういうやつなんだからさ、手伝ってきてるのがね、だからそうなっちゃって、結局原発行政に関する信頼が取り戻せなければ、実は全く持続可能じゃないんだっていうね、うん、社会的な、まあ、今日なんだろうなんて言うんだろう、ある種の常識みたいなものが欠けてるんだね、うん、だから、まあ、舐めてるんですよね逆に言うとね、うん、まあね、何とでもなると思ってる、ただ、うん、もう理屈の部分じゃないわけですよね、そう、信頼の問題です、逆に理屈を飲めれば飲めるほど、その理屈を言ってる人がどういう動機で言ってるのか疑われるんだったら、言えば言うほど逆に、ね、説得力があればあるほど逆に危ないって話になるでしょう、うん、あとはまあ、このね、その避難区域の問題にも関わってくることなんだけどね、うん、宮田さんね、去年の年末に収束宣言っていうのを言っちゃいましたよね、うん、でまああれが実際は冷温停止状態とか収束の意味っていうのがどういうものかっていうのは結構この番組しっかりやった、うん、だからまあ本当のことは分かんないけど今のところできてるんで、まあとりあえずその小康状態にある、継続的に小康状態にあるということを言ったんだということだったわけだよね、あれはね、いろいろ聞きゃそういうふうに説明するんだけど、ただ収束とか言っちゃったからもう、でもね、そこでね、早速僕心配なことが出てきたのは、実は新年早々に宮根さんも言ってたけれども、一時的に福島のセシウムのそのレベルっていうのが高くなりましたよね、一
1月2日に上がりましたね。相当上がりましたよね、うん、でこれはまあその理由がわからないっていう説明と、まあ風でこう舞い上がったくらいにしか考えられないという言い方だったのね。でも1月2日っていう特異日が説明できないね、それだってね。できないし、うん、それからまあその後に2号機の温度がもう冷温停止で収束したはずの2号機の温度がまた上がっちゃってると、うん、で、まあ、燃料がどうも2号機が一番なんか燃料が飛び散ったというか散らばってるような可能性が高いらしいんだけれども、うん、だからまあちょっと圧力域の中にも部分的に残ってるんじゃないかと、うん、ね。で、まあ、写真撮ろうとしたんだけどなんかあれが蒸気で全く水面が見えなかったっていうことですね、今回ね。でね、僕が心配したのはそこです。そのもう収束って言っちゃったんで安易にこういう原因だと思われるみたいなことは政府言えなくなってるじゃないですか。僕弟がいわき市にいたのでね、もう今引っ越しちゃったけど、いわき市の情報がある程度入ってくるんですがね、やはり収束宣言をして以降ね、人がやっぱり戻るっていう動きがものすごく加速していて、実は昨年の段階ではね、不動産、まあ、マンションとか賃貸とか、うん、結構ガラ空き状態だったんですけど、うん、今はこれ貝沼博さんなんかもおっしゃってるね、うん、どこも満員御礼のお札が出ていてね、空きはありませんみたいになっちゃって、どんどん人が戻っちゃってるのね、うん、で収束宣言が社会的なあれ政治的なシンボルになっちゃったんですけど、実態どうなってるのかっていうことが確認できたわけじゃないのに、あの宣言が出たってことだけでね、では戻っていいんだ、あるいはその、まあ、今こそが戻るべき時だみたいな話になっちゃっていて、でその中でね、まだ帰ってこないとか、その収束宣言以降福島を出ようとする人間たちがね、やっぱり戻ってくる、あるいはその戻ってきて当たり前じゃないかみたいに思う人間たちの間でやはりコンフリクトを起こすようになっていて、でなおかつそういう流れの中でね、これ大変なことなんだけども、各例えば役所とかね、いろんな役所の、まあ、出先機関なんかにはね、経産省の役人が入ってきていたりとか、東電の社員がね応援と称して入ってきたりしていてね、やっぱり残念なことなんだけれど、そういう中でつまり、まあ、空気の問題ですけどね、自由な議論ができる空気がないみたいな話になっちゃってる。空気でやっぱ言霊だったんだね。そうですね、やっぱり一国の総理が言った時の言霊の要素は強いんですね。そうですね、うん、だからある流れを明らかに加速していて、その結果ある空気が醸成されて、その加速された流れを、押しとどめるような動きをもう作りにくくなっちゃってるんですよね。 KY 感が出ちゃうわけね。そうなんですよね。だからそういうことをね、まあ、この予想できるじゃないですか、うん、野田っていう総理の頭の悪さは一体何なんだ。だから下手するとそれをもう、はい、まあ、言わしてる側はですよ、まあ、仮に言わしてる人間がいたとすれば、そこまで計算して言わしてる可能性が高いわけですね。まあ、そうですね、当たり前ですね、うん、だからただまあその KY 感はね、うん、僕らはすごく思うのは、うん、例えば原発の企画って丸劇で、うん、まあ、前その3.11前にやってる時も、うん、世の中的にはすごい平和感があったわけですよね、平和感がね、うん、原発のことを今更危ないだんだんなんだかんだ言うなんて、うん、あの人たちはそっちの人なのねみたいなものだったわけじゃないですか、うん、で、まあ、ずっと同じようなことをやってきて、世の中が一時的に、まあ、すごい勢いで原発危ないの方に来て、うん、一部ではもうそれをはるかに通り過ぎて、うん、我々がむしろおとなしすぎるっていうような感じのことを言う人も、宮内さん若干走ったけどね、いろいろと前北さんなんかに引っ張られて、うん、あれ走ったんじゃないの別に、うん、でも、はい、まあ、かなり宮内さんは発言されたけどね、うん、でも、まあ、丸劇的にはある程度そのあんまりなんていうんですか、こう一気にそのブレるようなことはしないようにして、ちゃんと大事なことを伝えるっていうスタンスだったけど、もうちょっとこうなんていうんですか、原発について危ないことだけをとにかく集めてくる的なその情報が一時はすごく席巻した状態があったと思うんでね、うん、で世の中はちょっとある種こっちを通り越してて、うん、またすごい勢いで引いてる感じがするんですよ、うん、つまりそれはね、うん、今そのいわき市とかね福島、うん、近辺で起こっていることとしてお話ししたことのね、うん、それが現れですよね。日本 全国でどうも起こってるような感じ、うん、だからそれはねやっぱり空気っていうことはやっぱすごいやっぱりこの社会で重要なんだかってことはよくわかる事例なんですよ、うん、それでねその、まあ、僕が発言してきた主要な理由2つあって、その空気の中でその事態を低く見積もろうとかね、あるいは不正確なことについて言わないでおこうみたいな話がずっと司会していたので、
リスクマネジメントのために必要なその最悪のシナリオみたいなことについて一切言えない状況がやっぱ空気感的に続いていたんですね。その通りですね。なのでその最悪のシナリオはこうなってことをいろんなところで言い続ける必要があったっていうところがまず一つはある、ね、予防原則ですね、はい、でしかしもう一つはね、Kさんと東電が悪者だとかねいう議論は僕に言わせると本当にありえなくて、Kさんと東電にあるような組織原理やね、あるいはその原発の周辺に漂っているようなその原子力村の空気感とか、あるいはまさに原子力立地地域の空気、みたいなものっていうのはね、日本中どこにでもあるもので、他の問題でもね、そうなんですよね、なのでその敵と味方を分けてね、こいつらが主役の根源だとか極悪人だみたいな議論はね、やはり木を見て森を見ない議論なんですね、で僕はねそのこの日本がすごく残念なのはメディアを含めてそうなんだけど、社会学で切断操作っていうふうに言ったりカタルシスって言ったりしますけれどね、実質社会システムがより安全なより攻撃的なものになったのかどうかってことを問わないでね、やはりカタルシス気分がスッとするとか留飲を下げるっていう次元でそのコミュニケーションに価値をね、見出す、あるいは それで商売をする人たちがやっぱり非常に多いということなんですよね、で、だからそのある意味リスクマネジメント的にですね最悪の事態を想定しなきゃいけないっていうことは一方でありながら、他方でですねこいつこそが主役の根源だみたいな方向でのですね過激化っていうのは明らかにやっぱカルトなんですよね、でやっぱりカルトを排する、その例えばカルトの中になってですね空気の支配が同じような意味であったりするんですよ、これ社会学の基本的な認識ですよね、原子力村に存在するメカニズムがね脱原発の党派の中に存在したりするのは当たり前のことなんですよ、でそこに諸悪の根源を見出さずにね微方策的なことばっかり考えていても実はその原発政策を日本はやめられない理由がわからないし、先ほど見たような委員会やね協議会とか検討会みたいなのがね今まで山ほど開かれてきながら何ら原子力行政に対してですね資するところがなかったっていうことの意味もやっぱ分からなくなっちゃうんですね、現にもう委員会の情報なんて、ほとんど報道もされないですから、サイトには出てるんですよ、ノーカット版はね、それから、丸劇ではこうやって N コミでやってますけど、他はほとんどもう委員会自体を関心が、もう関心が皆さんなくなってしまっていると、で答申が出た時だけちょっとなんかベタ記事みたいなニュースになるんでしょうけど、これではやっぱりねエネルギー政策変えられないですよ、要するに民意の、もう後ろ盾みたいなものがなくなってしまってるんですね、そこにね、だからメディアの責任も僕大きいと思いますけど、やっぱりこの本当に原発の問題でエネルギー政策に関心を持ったらやっぱ今の主戦場はあそこなんだから、敗戦の時と同じですよね、失敗の研究でね繰り返し明らかにされてきたこと、日本ではすごい乏しい研究なんだけれどね、残念ながらやっぱ日本は敗戦後ですねドイツのように何がダメだったのかっていう研究を十分にしないで、陛下のね終戦の早熟以降我々は心を入れ替えて民主主義者になりましたとか言ってですよ教科書を墨塗りした程度のことでですね私たちは悪かったですみたいなね表現になっていると思い込んでしまったんですね、実はその何が戦前的なものを引き起こしたのか戦中的なものを引き起こしたのかこれを全然検討していないから原子力村的なものが今もあるわけです、簡単に言えば ね、で今更やめられない空気に抗えないとかね、そういう意味で言えばですよそれこそ陸軍参謀本部が悪かった、海軍軍令部が悪かったみたいな話と同じでね、あんた朝日新聞お前が一番悪いじゃないかよみたいな話がねどっかに消えてるわけですよ、継続的に若干 KY 感が漂いますが、これをやっていこうと、日本の今の主要な政策とか主要な論点の中に、エネルギー政策のその転換というのはほとんどどこ見ても入ってないんですよね、なんか税と社会保障の一体改革なのなんだろうそういうのは入ってくるんだけど、あと今はもうなんか議員定数云々とかが大きな争点で、エネルギー政策の転換というのが、原発問題には関心あるんですよ結構ね、まだね原発云々で放射能云々にっていうと、あと食のなんか汚染とかっていうとみんなすごく関心あるみたいなんだけど、エネルギー政策の転換っていうのはどうもなんか今の日本の優先議題の中に多くのメディアを見る限りは入ってないみたいになっていて、でどうなんでしょう、このままだと答申が出てなんか国会でガーギャーやってて、そのたびにちょこっと報道はされるんだけど、
あのこれじゃやっぱりなんかこう民意の後ろ盾があるような状態で政策を転換するっていう感じにはならないですね、これだと、このままだとどうも下手をすると、うん、まあ日本人のね悪い心の習慣だと思うし、それを支える社会システムの流れだと思うけれどもね、まあ就職宣言を機会にしてまあその空気が一変するっていうような形でね、簡単に言えばみそぎをして、みそぎをした後は水に流してね、もうちょっと忘れていきようよみたいになる。いつまでも言っているやつがもうむしろ外れてると、うん、そうそう。でもちろんそれはね、僕もよく悔しい、それも日本人の美徳なんです、ある意味でね。あのだから日本人の美徳と日本人の集約さって表裏一体だってところがすごい難しい問題なんですが、なるほど、うん、ただやっぱ集約さに目をね向けないで美徳の美徳たるゆえんを解いてもね、やはり全然リアリティがないんですよね。そうですね、うん、まあ失敗の研究の一人者が自己調の委員長やってますから、うん、そうですね、これが最終的に僕はね畑村先生にぜひ出てほしいと思ってるんだけど、うんうんうん、今のところちょっとまあああいう立場だから出れないと思うんで、まあ、ね、まあ全部終わったらですね、なかなかね畑村先生実はあんまメディアに出てくれないんですよ、うん、NHK とかなんで出るみたいですけどね、うん、だからちょっとあの辛抱強く交渉していくと思うんだけど、やっぱりこの失敗から何を学ぶかっていうのはね、でなぜ出てほしいかっていうと、結局多分自己調の結果っていうのが出ると、うん、また出たらわーっと報道されて、なんかなんとかの反省をしか必要みたいなことだって、でもそれでも終わりになっちゃう、うん、僕はね原発災害の問題についてけじめをつけるとかわからなかったら、ね、またその大地震が起こった時にとんでもないことが起こるだろうっていうこともそれはあるんだけれど、うん、失敗の研究ってサイドから言うとね、結局原発をやめられないこの社会はグローバル化の中でその先進国がねやっているようなその産業構造改革の試みとかね、あるいはその地域改革の試みとかが実はできないで、何も重要な決定ができないですからね。そう、核兵器に依存し続けるだけということなので、うん、実は日本の経済も社会も、その政治のデタラメさゆえに ものすごい勢いで沈滞していくままになるということなんですよ。その意味で言えばね、この2度目の原発災害を起こさないための問題であるということもさることになる、ね、もっと大きな話になっちゃう、もっと大きな話ですね、全てにおいてね、はい、うん、で結局それをまた国民が、まあ、市民が感じるだろうから、うん、その幻滅感みたいなものが、うん、ますますまた無力感とかね政治に対する幻滅だけど、でもそこは僕はやっぱりあの、うん、言っとかなきゃいけないのは、やっぱりそれを変えられるのは一人一人しかないと、だからやっぱ関心を持つことによって、うん、あのいろんな形で多分圧力になっていくわけですよね、うん、でそれでもし逆に言うとエネルギー転換政策なんていう国のね、うん、主要政策基幹政策を転換できれば、うん、むしろそれは成功体験ということになって、うん、ね、本当にちゃんと求めれば、ね、求めればその可能なんだっていう成功体験になるけど、逆に今回、うん、まあ、メディアに載せられるレベルで見てて結局変わらなかった、こんな事故があったのにエネルギー政策一つ転換できないから、うん、やっぱダメだな日本はっていうふうに、ん、日本人も思ってしまうことの、ね、リスクって、原発の問題を超えた大きなリスクですよね、うん、だからやっぱりちょっとまあ、さっきの映像見てもね、めんどくせえなっていうふうに思われるのは分かるんだけど、ね、しかも委員会がさっきちょっと映像で申し訳なかったんだけど、あの撮影する場所に背中を向けてる委員の発言とかが、うん、撮れないんですよ、うん、テレビ的にはあれだともうアウトなんですね実は、うんうん、うちはもう使っちゃいますけどあれはね、あのでもやっぱりそういうこともちょっと考えてくれないとですね、うん、委員会を例えばテレビで抜いてくれるとか、うん、紹介してもらうってことがしにくくなっちゃう、そうね、うん、あの全く映像的なことを関係なく近くにテーブル作っちゃうと、どこにカメラ行くかによってどうしたって後ろの席が出るじゃないですか、で小さなことなんだけど、その人の発言抜きたいと思ったらあれテレビではね後頭部しか出なかったら使えないですよ、使えないですテレビでは、ね、だからまあそういうことも含めてですね、いろいろやんなきゃいけないんだけど、まあ本当はねカメラ2台あれば解決することなんですけどね、うちなんかなかなかそれちょっと厳しいので、ね、2台はねということなので、まあ引き続きあの KY感の中、原発エネルギー政策は落ちていこうと思います。まあ、何度も言いますけど、もう政府もね、経産省も巨大電力会社も信頼を全く失っているので、従来と同じ方針を採用できたように見えてもね、残念ながらそのまさにその当事者であるそのあなた方の思う通りにやっぱりいかないし、でさっきもジムさんおっしゃったように繰り返してくださったように。残念ながらそれを許容すると我々の社会はさらに急速に沈むんですね、はい、全ての分野でこれだけの事故が起きても変えられなかったら多分もう何があっても変わらないですね、変わらないですか本当に、うん、と思いますけどね、ただ怖いのはこれだけの事故が起きてもって言い方自体を否定する人たちが出てきてるんですね、うん、もうあの事故大したことなかったんだっていう言説が急速に、うん、
今広がってるでしょ、うん、これもまた面白いって言ったらちょっと語弊ありますけど、いやもうあの程度の占領なんで大丈夫なんだと、被害なんかないっていうような発言とかがものすごい勢いで、うん、その進んでるわけですよね。だからそこでやっぱり危ない危ないとか言ってるのはまた KY 感にこう包まれるっていう感じがあってね、うん、でもまあ僕はポイントはまあ、KY を楽しむみたいな感じかなと思ってるんですけどね、うん、あとはいい KY 悪い KY が実はあるんだっていうね、うん、GKY グッド KY と BKY がどうもあるんだというふうに思えばいいんじゃないかと思ってるんですけどもね。はい、まあじゃあ引き続きエネルギー政策の落ちていきましょう。それから今日は本編はちょっと暗い話が多かった中で、明るい話って言ったらちょっと変なのかな。いや、少しほっとするというかですね、これ原発の話などに比べれば心理的なプレッシャーなく、その未来に展望を持ちながら聞くことができる話ですね、うん、まあ、ただそういう大きな視座でものを考えていく、で原発とかも、うん、原発も含めてですけどね、いろんなことを考えなきゃいけないなというふうに、思うので、ちょっと僕的には非常に目から鱗の今日は議論ですね。本編のキーワードは僕は時間だと思いましたね。時間、うん、私空間には目を向けやすいけど、やっぱ時間には目を向けにくいですよね、時間ね、分かりました、はい、それでは本編の方は、我々はどこから来てどこへ行くのか、ぜひ、ご覧ください。